別れの一族、変わりゆくものを見送って時は立ち止まらずに進んでいく。そう、別れの一族はいつも別れを突きつけられる存在なのさ。一人ぼっちが一人ぼっちと出会ったか。エリアルが笑ったらすごく嬉しくって。エリアル、マキアを一人にするのにね。エリアル、俺母さんがいればいい。エリアルのことを考えるのは私のことを考えるのと一緒だった。外の世界で出会いに触れたなら誰も愛してはいけん。愛すれば本当の一人になってしまう。初めて作った自分の居場所なんです。俺はそれを守りたい。他と異なるものはキーの目で見られ、利用され、やがて嫌悪され、排除されていく。どんな気持ちで、どんな思いでマキアがお前を育ててきたか。どうしてあの人が俺をこんなに大切にしてくれるのか。あなたが教えてくれたんだ、優しさを、強さを、一致さを、誰かを愛する気持ちを。その名前がきっと私の名前になる。いってらっしゃい、エリアル。大丈夫、絶対に忘れないから。